35号では車体後部走行に左側の排気管を組み立てて取り付けます。今回付属するパーツです。最初に排気管を組み立てます。パーツ A のフィルター部分にパーツ B の中央排気管を差し込み、 AP ネジで固定します。続けて同じようにパーツ D の右側排気管、パーツ C の左排気管を差し込み、 AP ネジでそれぞれ固定します。次にパーツ E の内側固定バンドを穴位置とガイド用突起を合わせるようにして後部走行にセットし、 BM ネジ2本で固定します。組み立てた排気管を突起と穴位置を合わせて内側固定バンドにセットし、裏側から AP ネジで固定します。次にパーツ F の外側固定バンドで3本の排気管を挟み込むようにして突起を内側バンドの2箇所の穴に差し込みます。最後に排気管左下にある2箇所の穴に支持機先端の突起を差し込みます。これで35号の作業は終了です。Shit.